がとうございました。リオルコインありがとうございました。いいかな。うん、トラップついた。こんばんは、こんばんは。あ、こんばんは、こんばんは。へいへい、こんばんは、こんばんは。最善楽しかったよ。あ、最善の方ありがとうございました。へいへい、ショールームの使い方覚えてね。え、あのテロップつけれるようになりました。これは素晴らしい成長です。まなみん、昼夜おっつー、おっ、ありがとうございました。ありがとうございました。へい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 、こんばんは、こんばんは。公演お疲れ様。へいへいやん、公演お疲れ様、ありがとうございました。はい、今日昼夜公演が終わったということは、私のテンションがまた高い日ということです。もうまた高いよ、テンションが。テンションが狂ってきた。公演お疲れ。お見送りの時名前呼んでくれたの夢かな、嬉しかった。え、そうなんです。なんかね、徐々にね、皆さんの名前も覚えてきて、え、なんかでも、あのリクパパさん、お疲れ様、ありがとう。あの結構見つけたよ、ミサラ。めっちゃ最初の方に、あの呼ぶ時に緊張します。なんか合ってるかな、合ってたみたいな、そういう、はい、のがあります。こんばんは、ヘイちゃん、こんばんは。広公園で初めて生でまなみちゃん見れてめちゃくちゃ可愛かった。キャー、なんかそういうの嬉しいですよね。生で見たらなんか方が可愛いみたいな、そんな別に言ってないかもしれないですけど、生で見たら可愛かったとか言われるのが嬉しいです。こんばんは、お疲れ様。ケーキで一番気になってる2編、ぜひぜひ。気になってるから推しになるとすごく嬉しいです。はい、皆さん今日はね、両手は解放されてないんです。あれちょっとなんか揺れるからやめました。ルール公演お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。全然ふてくされてるんじゃないねんで、泣きすぎてもよくないかなと思って、あの、うん、てこらえてたら、テンション暴走しないように。いや、ほんまにそうですよね。まあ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 、まだまだ前は両手が解放されてたからテンションが高かった。クロスで靴紐絡まって大変でした、ね。タクちゃん、ヘイヘイ、皆さん見えてたんですか。やべえ、やばいやばいやばい。公演終わりのアドレナリンですね。そうです、一番の思春期のアドレナリンにならないちゃったから。はあ、でも、もうちょっと今日はあともう一回で、あ、でも一回はもうあと一回はできるかもしれない。右足の金具に絡まったから、もう足がこれで、あ、こんばんは、目いっぱい合わせてくれてありがとう。移動も全部これでいかなあかんから、もうキックもできないし、何もできない。ありがとうございます。隙間見つけて取ろうとしたけど、うちわとかやっぱめちゃめちゃなんかめっちゃ見えて、今日めっちゃ嬉しかったです。はい、かわいい。こんばんは、夜公演入ってました。夜公演ありがとうございました。ついさっき、ついさっきでもないか、ついついさっきぐらいですね。ありがとうございました。3日当選したけど、まなみんご覧ピエ。そうなんです。でもまあね、私がいない公演も、あ、でも私がいない公演入って推し編とかはダメなんですけど、あのぜひぜひ休憩を見守って、あ、見守ってください。昼公演入って打ち明け付いてくれてありがとう。ありがとうございました。うちわが最近、あの、なんて言うんですか、うちわとか、そのスケボに、今まではまなみとか、へいへいとか言ったんですけど、もう最近、あの、皆さんの個性が爆発してきて、ちょっと今日、面白かったのが、花見よりまなみ。あの、めちゃめちゃ、あの、みんなに、見えたで、みたいに言われて面白かったです。まなみ、生で見たら可愛かった。ありがとうございます。生で見なく、あ、映像でも可愛く入れるように。なんか私がさっき言ったからあれですよね。生で見たら可愛かったよって言ってくださってるんでしょうか。ありがとうございます。オールするなよ。確かに。え、でも、いや、ちょっともう、なんかテンション高くてまたオールしちゃうかもしれない。まあ、明日からでもないですからね、特に。会えてよかったよ、みちらも。お疲れ様。かわいい。ひーちゃん、お疲れ様。お疲れ様です。お疲れ様です。わらみ、わらみ、はじめましてできて嬉しかった。可愛すぎた。あ、うさぎの。ふって抜く瞬間をどこかなって考えた時に。ありがとうございました。あ、ここかな。なんかめっちゃ手を抜いてるとかじゃなくて、たくさんの方と目合って、なんか私って、あの、一瞬こうなんか、なんでしょう。自分で言うのもなんなんですけど。伝わっててよかった。シャイなのか、なんか恥ずかしがり屋なんですか。なんか人と目合わせるのがちょっとめっちゃすぐ目ちょっとそらしちゃうんですよ。でも最近はあの目をそらさない努力をして。え、来てよ。花ちゃん可愛い、ありがとう。
こちらは私の弟子です。なんで弟子なの？レンゲの生徒さん、ほんまに良かったね。めっちゃ泣いた。見たでしょ？見たよ。レンゲの生徒さん、ほんまに感動しました。配信で見てたよ。お母さんからの手紙とかも。で、冬木のんの手紙も良かったですね。今日、世代交代前夜公演初めて劇場で見たけど、すごく良かったです。ありがとう。乱れたとしても、ありがとうございます。帰るの、うん、これ以上ありがとう。ごめんね、はい、ごめんね、ごめんね、なんか、ね、ありがとうございました。ちょっと幼くなってしまった。こんばんは、こんばんは。やばい、めっちゃ腕がさ、もうはち切れそう。こんばんは、こんばんは。心を込めてハート100個。ありがとう、ハートありがとうございます。ありがとう。どこで、なんか、どうやって見たの？めっちゃ見たよ。かわかんない。累計1分半ぐらい見たかも。かわいい。お見送り最後尾でした。いいで、ね、あ、でも最後尾のいいところは、あの出ていいですよ、ね、扉を出て行ってくださるところまで、ね、いいですよね。え、そうなんです。めっちゃこう、おありがとう、なんか面白かったのが、バイバイ、うちわをこうやって見せるじゃないですか、皆さん。で、私たちが熱そうにしてたら、こうやって置いてくださってて面白かったです。さっき会えて見つめ合うと嬉しかった。私も嬉しかったです。早くマナミと話したい。私も話したいです。久々の、ぜひぜひ写メ会などオンラインお話し会などいろいろありますからね。なんかお見送り会がなんか短いじゃないですか。あーぐらいじゃないですか、喋れても。なんかそれがすごい切なくて、あー待ってって 思っちゃいます。これもめっちゃ泣いた。やばいやばいやばい。こんばんは、いっぱいファンさん嬉しい。天才アイドルさん、天才アイドルさんなんて本当に恥ずかしい。かわいい。旅行園最善、楽しかった。あ、やっぱ最善の方やったんですね。花見よりまなみはいや、いや面白かったです。花見よりまなみ、もちろんやん。なんかそれに続けてどんどんください。MC はマナミンが軸になってるの。そんなことないですよ。私はあのみんながやっぱ9期生みんな面白いんでね、なんか助けられてます。たこ焼きほっぺで、ヒロハ、あーやばい、ヒロハ10個過ぎたけど気づいてくれてありがとう。え、どんなとこにいても皆さんがどんなとこにいようとも私は見つけます。なんか王子様みたいになっちゃいましたね。今かっこよくなっちゃいました。やばいよ。バイバイ。それで帰るの？疲れ。ヘイヘイ、そんな顔してたんかな。ヘイヘイ、ちょっとあのあれですね、時間が迫るのでちょっとだけ早く飛んでいきます。ハイテンションも場面待ってるで、ハイテンション、ああ待っててください。今日はテンション高いかもしれないです。こんばんは。遊園地めっちゃ楽しい。今日は何のアニメ、ゲームでオール、なんかめちゃめちゃゲーマーみたい。でもそうなんですよね、なんか最近なんか何もしないでオールしちゃうんですよ。なんかね、なんなんでしょうね。昼公演最新で見ました。可愛すぎてもぼめて、もぼめておりました。じゃあめっちゃ可愛いメール送らないとですね。ゆきのんと仲良かったよね。そうですよ、ゆきのんと仲いいですよ。ゆきのんと今は靴をお揃いにしようとか言ってます。こんばんは。ガッヘイ、ガッヘイです。ガッヘイ推しが言い張ったね。他の子が同じ色になったら、バイバーイ、バイバーイ、ハタです、ハタです、バイバーイ、ハタです、ハガタ、ハガタ、ハガタナね、ハガタナ。こんばんは、マナミン公演お疲れ様。 ありがとうございました、公演。こんばんは、さゆさゆじゃん。あ、今ここや、さゆきやん。かわいい担当のさゆきさんですね。おー、さゆさゆ、こんばんは。さあ、こんばんは、渋谷さん、渋谷やん、渋谷やん、やばい、めっちゃおもろい。でもう行っちゃいました、ごめんなさい。あのコメントが来た頃にはもう渋谷はもうどこか行っちゃいました。最後の方、表情が柔らかくてよかった、ニコニコ。今日の公演は最前列で見れて嬉しかった。最前列の方めっちゃ多くないですか。表情はね、なんかやっぱり公演は最初が緊張するのでだんだん表情が柔らかくなります。帰るの早い。みんな号泣してて誰が主役わからんかった。ほんまにそうですよね。特に池田さん、池田天奈とかめっちゃ泣いてて、めっちゃ。でもなんか天奈のあの美女で泣き虫なのがまたいいギャップですよね。まなみちゃん推し本格的に始めます。なんでぜひぜひ本格的に始めてください。腕休めてね、ありがとうございます。そうなんです、あの揺れる、
あのスマホスタンドはちょっとダメだったので、今結構ね、あの腕がパンパンしてます。キックも足が上がらへんから、もうこれこんばんは、こんばんは、まなみちゃん、やっほーやっほー、こんばんは、こんばんは。あ、へいへいコールのためにマジでせーの検討して、え、あのもしやったとして皆さん言ってくださいますか？私だけが、じゃあ皆さんせーのってなってシンってなったら、さすがに公演序盤からは寂しいので、皆さんが言ってくれるのであれば私も言いたいです。こんばんは、4月が始まりましたね。準備はできていますか？準備はできていません。まだ3月の気分です。なんか4月ってね、もうだってこの前1月やったやんってぐらいじゃないですか。そんな時の流れに逆らっていきたいと思います。あら、れいな、お見送り会でソラって呼んでって言ったものです。あー、ソラさん、なんか、あ、まだちゃんって言うの、さん、ちゃん、ああいう時ってどっちがいいですか？皆さんは名前呼んでっていう時に呼び捨ての方がいいですか？お疲れ様です、お疲れ様です。いやー、昼より両方見つけてくれたの嬉しかった。シレットワイ作ってくれたの可愛すぎて、ワイ、よしけんさん、ハートありがとう。可愛い。こんばんは、こんばんは。まるみん、楽し極めます。え、まなゆき推しって書いてるのに、もう同じこと楽ししてくださるんですか？でもまなゆき持ちの身に推してください。前で見てた、でも私の楽しもしてください。なんか声高い気が、え、なんか多分日によって私って声が変わるんですよ。なんか気持ち悪いですよね、そんなん言うと。本当に低い時はなんかめっちゃ低いんですよ。でも高い時は割とあの行くんですよね、あの声がの高さが超かっこいいと思う。なのでもうありがたいぐらい吸収して、なんなんでしょうね。最近はズンお前の返信ってハッシュタグでしてるけど大丈夫なのか、え、ちゃんと見てますよ。身長低いからさ、そうなんです、毎回毎日毎日見てます。マラミンの手紙、皆さんぜひ。だからこの上と下の、こんばんは、こんばんは。ゆるいちめっちゃよくて欲しいファンさんもらえて嬉しい、嬉しい、ありがとうございました。カモーで、こんばんは。ケーキの中で一番気になってます。下に重心してる、またそんなこと、めっちゃ気づいてくれた。はい、あ、だから気になってるじゃなくて、推しにしてください。かわいい、今のはかわいかった。気になってるじゃなくて推しにしてくださいとか言っちゃって、え、ちょっとさ、 あかん、ほんまにまだコメント読むの下手くそすぎ。えみそら前ね、全部言ってさ、全部読んでてさ、らさめっちゃ時差5分ぐらいある。公演お疲れ様でした。昼泣いた、昼泣いた。ももかちゃん、明日、明後日行く。え、嘘やん、ほんまに。そうですね、まあ前公演感動的なですから。ヘイヘイはこの時間でも配信大丈夫なんだっけ。え、ダメです。あ、行きますよ、ね。あ、でも、あ、昨日、昨日から4月3日昨日か、ゆきのちゃんの配信ですけど、私は小学生だったので。ナイス。横浜握手会で鍵締めしたけど、ドイツ人物だよ。あの時に、なんか、わからなかったみたいな、そんな感じだったはずなんです。でももう覚えましたよ。やばい、本当に肩が。最前列近すぎてドキドキしちゃった。最前列めっちゃ近いですよね。え、多分ボーンって手伸ばしたら普通に届きますよね。可愛いメール送れるのって、送れますよ私も。あ、でも送れない。あ、そんなこと言っちゃったら、頑張ります。ヒキノンとはビジネスって聞いてます。ビジネスじゃないです。あの配信ではビジネスとか言ったけど、やっぱり今ゆきのちゃんが私のことめっちゃ好きらしいんですよね。もう学生じゃないのに学生なんだって言ってください。なんでもなの印象そんな悪いん。絶対言うで。お疲れ。お疲れ。お疲れ様です。お疲れ様です。クラスでみそらのマイクスタンド上げるところかっこよくて大好きです。そうなんです、これは言わせてください。みそらちゃんが身長低すぎて、もうマイクスタンドをもう前一回ヨシミンですっけ、ヨシミンの時はもう上げなくてよかったんです。でもみそらちゃんの時はもう上げて移動して置いて下がってっていうね、動作があって見せはしなくなるんです。で、まあみそらちゃんの身長も良さなので、聞こえてるかな。今日昼夜どっちも入ったよ。あ、どっちもありがとうございました。昼夜もありがとうございます。可愛いメール楽しみに待ってます。待っててください。え、どうしよう、それでなんか返信とかで可愛くないですねとか言われたら、ちょっと今日は可愛いモードで書いてるので、恥ずかしい、恥じらいとかはなしにしますね。こんばんは、こんばんは。お前返信見る、え、見ますよ。もう
なんか最近滑舌がお疲れ様、モバメは本当にお疲れ様です、めっちゃ見てませんし、ちょっと遠いかな、うちなんかもう本当にありがとう今日は来てくれて、なんかマジで一日のうち持って20回は見ます、持って20回は見ます、はい。ゆかたも結構泣いてましたね、ゆかたなんかも泣いたら本当に保護したくなる、フォローしました、ありがとうございます、オンライン話し会撮ったよ、ありがとうございます、一緒にお話ししましょうね、こんばんは、こんばんは、てんちゃん泣き顔もイケてんな、あ、いないわ今、そう、てんちゃんはね泣き顔も可愛い、なんか本当にボロ泣きでめっちゃ可愛かった、まなみんってあの可愛い二平さんですよね、どうでしょうかね、あの可愛い二平さんとは嬉しいわ、そうです、あ、そうですもなんかちょっと良くないですね、こんばんは、こんばんは、天泣きは尊い、天泣きって言われてるんですか、そうそう、天なの、え、なんか声こもってる、なんかりゅう、え、りゅうさんこれ何、ヘイヘイって一緒に言ってた、一緒に言ってた方いましたか、ありがとう、まさかのなんか可愛いの立ってるわ、え、そう、ヘイヘイ、あ、じゃあまずせーのなしで、京都タワー、京都タワー、私がちょっとこういうためを作るんで、あのちょっと合わせてみてください、で皆さんがちょっと言ってくださってるなって思ったら、ちょっとせーのって言ってみちゃおうかなみたいな、え、なんかでも皆さんアリピーですね、まあまあちょっとお願いしたいです、リオール公園のおじさんおいこう、おいこうるしたらめっちゃレス来た、おじさんおいこう、あーやらかした、言ったらよかった。ちょっとでもレスめっちゃレスぎた。私あ休憩生かな。ありがとうございました。来てくださって。え、別にそんなことないよ。別に何も意識してないで。可愛く言ってた。え、可愛く言ってた？命でその2番サビのとこめっちゃ好きです。そう、2番サビがなんとセンターなんです。ありがとうございます。やばいです。時間がちょっと迫ってきてるんです。あー、じゃあちょっと本当に待って心が痛い。あー、心が痛いけど。残り3コメントだけ読みます、ね、じゃあ残り3コメントだけ読みます、またそういうシステム、おめでとうお互い、はい、じゃあはい、じゃあ、あ、2人とも卒業できた、よし、まなみちゃんの声好きやで、なんか、あ、西山にも声が好きって言われたんです、なんかあんまり昔から自分の声が好きじゃなかったので、すごいなんかそう言ってもらえて嬉しいです、なんか喋る気に喋りたくなります、はい、お知り合いなの、そうなんや、今日から押します、今日から押します、なんか某アニメみたいなドラマとかで、なんか今日からあれ俺はみたいになってますね、今日から押します、ぜひぜひ今日からずっと押してください、ありがとうございます、ではラストのコメント、待って本当にくしゃみが出そうです、ではラスト、どうしようどうしようどうしよう、そんなラスト1個とか言われた、じゃあ一番今上にいる人とか、あ、一番今上にいる方は名前覚えるの得意、名前覚えるの得意なんです、なんかあの本当にここのショールームのコメントしてくださってる方もほとんどなんか分かるんですよ、なんかあ何々さんとか言っていいのかちょっと分かんなくて、でも本当になんかほとんどわかるし、なんかすごいいつも応援してくださってありがとうございます、これからもどんどんと皆さんの名前を覚えていきたいと思います、みんなこれ漢字間違ってたらごめんな、ではランキングを読みたいと思います、なんか心が痛いな、あ、待って、めっちゃギフトもらった、あ、やばいやばいやばい、どうしよう、めっちゃギフトくださってたのにさ、まだ全然、ちょっと待って、一回じゃあギフトだけ読んでいいですか、キューちゃん尊いクマありがとうございます、ありがとうございます、で、ゆきちゃん星ありがとうございます、レインボースターっていうんですかこれは、で、いや、ハートもありがとうございます、ハートもありがとうございます、ほしくん、くまありがとうございます、ありがとうございます、で、ゆきちゃんはハートありがとうございます、すぎぞうさん、ハートありがとうございます、ありがとうございます、さかいさん、星ありがとうございます、さくてよんさん、ハートありがとうございます、全然見えへん、やばいやばい、本当にやばい、ゆきとり先生さん、ハートありがとうございます、これ見て、くまたわ、めっちゃ下手くそありがとうございます、あ、結婚してとか、さくぴょんさんもアイスとか、ありがとうございます、ちょっと読み切れ、投資さんハートありがとうございます、さくぴょんさんもありがとうございます、どうしよう本当に読み切れへん、あ
ちょっと本当にごめんなさい、電話をいただくて、もうちょっと本当にごめんなさい、でもなんか時間が迫ってて、マナミンに可愛さ分けてあげてやってちょっと配信終わったらちょっと、じゃあ13位、ごめんなさい全部読み切れてなくて、でもちょっと時間がちょっとやばくて、では13位から見たいと思います。13位、あきちゃさん、ありがとうございます、ありがとうございます、お見送りで可愛いって言ってくれる、ありがとうございます。12位、あかか、かきあげさん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。地域のみんなにも言われるんだよ。11位、エレクトロニコアさん、ありがとうございます、ありがとうございます。得意なら書く、え、合ってる。10位、杉蔵さん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとう、ありがとうございます。9位、ゆうきちゃん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとう、楽しみ。8位、ゆきのんたん推しの焼き鳥先生さん、おお、はしごじゃない、タワー、タワー、ありがとうございますありがとうございます、ありがとうございます。7位、みーくんさん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。6位、ほしくんさん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとう、こちらこそ。5位、投資さん、ありがとうございます、ありがとうございます。4位、 M さん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。3位、酒井さん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。2位、 Q ちゃんさん、ありがとうございます、ありがとうございます。で1位がさくぴょんさん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございました。では今日はあの終わろうと思います。ごめんなさい、あ、やば、手が見えちゃった。では皆さん、ありがとうございました。また公園に来てください。じゃあおやすみなさい、バイバイ。